最大限に抑えてこの前髪です。これでもだいぶ収まってこれなの。こんばんは。声の調子はすこぶる悪いですね、相変わらず。なんか夜になると声がやっぱ一日仕事、昨日もだけど今日も喋るから一番調子が悪くなります。どうも。そう、まだちょっと良くないですね。また病院に行かなきゃ。薬がそろそろ終わるので良くなってる気がする。嘘、昨日より自分的にはちょっと喋りづらいです。全然良くなってない。こんばんは。みんな違う、みんなは今日の朝配信でも言ったんですけど、みんなはパセのこのこんばんはとか言ってささやきボイスしか聞いてないから良くなってるって思ってるんで、そう、ささやきボイスの方が良くないらしいので、そう、ささやきボイスはね違うよ。みんなささやきボイスはあれしか出なかったわけじゃなくて、そう、違うんですよ。違うんだよ。みんな今日の朝配信でも言ったけど、みんなそう抑えてあれで喋ってただけで、でもあっちの方が喉に負担かかるらしいのでやめました。そう、良くないらしい。スペイベ、スペイベね、誰も当選と報告してない。私のファンの方、他のメンバーのファンの方がスペイベ当たりましたっていうので報告来たけど、私のファンの方まだ誰一人当たりました見てないから、まだチャンスはありますよ。皆さん落ち込まないで、まだ全然来てない。でもね、私のファンの方秘密主義者多いから。今日もらいました、お好み焼きの、お好み焼きセットもらった。うん、パンパンパン。そう、フリースローのことはまた明日まとめてツイートしようと思ってます。あかりんさんがツイートしたから、同じ内容を今日ツイートしても仕方がないなと思って、またまとめ直して明日以降投稿しようと思ってるので、ちょっとお待ちください。今日はね、今日のお仕事のことについて投稿しました。また明日以降あげます。今日ずっとねウォーキングに行ってて、お昼お好み焼き食べたからさ、お仕事で消化したくて、今日は2万6000歩歩きました。歩いて今帰ってきたんですよ。だからこのずっと歩いててさ、帽子かぶってボソボソになっちゃいました。また明日以降お知らせいたします。そう、消費しないとしばらくライブとか、福フェスまで私ライブのね機会がないので、あと自分で運動しなきゃいけないので、いっぱい歩きます。こんばんは。そう、歩いた。そう、2月22までないんですよ、私ライブが。だからいっぱい歩いたり踊ったり自分でして、体調管理とか体型管理を頑張りたいと思います。いや、外とか歩いたわけじゃなくてね、お買い物というか、お買い物がてら歩いたりして、目的ありのウォーキングって感じです。外をねずっと歩いてるわけじゃなくて。こんばんは。そう、次福フェスです。そうなの、なんかねウォーキング向いてなくて、私外歩くのだから買い物して、気分を紛らわせて
購入品はないです。今日は100円ショップしか行ってない、100円ショップでしか買ってないです。イオンモール、なんで知ってんの340キロ走った車で、車か、運転お疲れ様です。安全運転で。パネル届いた？ありがとうございます。パネル一人一人メッセージカード違うので、ぜひ大事にしてくれたら嬉しいです。大事にしてください。メッセージなんか変なやつも入ってるかもだけど、楽しみにしてくれてたのかな。結構期間空きましたよね、届くまでに。注文からさ結構時間かかったので、もしかしたら忘れてる方いたかもだけど、ありがとう、受け取ってくれて。明日は病院に行く。病院、こんばんは。これ作らなきゃ。私こういうの実家にすぐ持って帰っちゃうんですよね。この前もおたふくソース実家持って帰ったら、実家でお好み焼き作ったらしくて、あげようかな。これも初めて見ました。これお好み焼きの粉と、なんかいろんな粉、削り粉、昆布粉ミックス、イカ天、天かす入り、青のり入り、すごい便利。いいね、助かるわ。こんなくれたら、そうですね、助かりますね。これは2025年12月だからまだいけます。全然ね。今日はねちょっとお仕事で喉使いすぎて声が悪化しちゃいそうだから、30分ぐらいで配信終わろうかなと思ってます。反省に、長引きたくない。これ以上長引いたらもうちょっと辛いので、30分ぐらいで終わろうかなって思ってます。よろしくお願いします。治ったらいっぱい喋ったり歌ったりするね。毎日とてもとても悔しくて、みんなにも申し訳ない気持ち。お、ファンクラブイベント写真アップしました、ありがとうございます。私もアップします。動画まだ作ってる途中なので、完成したらアップします。こんばんは。あとなんかマネージャーさんが写真も撮ってくれてました、それもあげます。焼きにすんの？今日初めてさ、お好み焼きのところ行ったの。お好み焼きのところっていうのがおこすたっていう、なんかね、なんていうんですかね、お好み焼きのこのおたふくの、おたふくの会社にそういうお好み焼きの焼く資格、社内の資格があるらしくて、100問に答えて、実技となんかね、いっぱいいろんな試験があるらしくて、それに受かった方が教えてくれる、そう、施設があるんですけど、駅への中っていうよりは駅への横、中ではなくて、駅へなんだけど中じゃなくて横みたいな。広島駅の北口から出てちょっと入り込んだところで、今日イベントがあって、そこで
焼き方を教えてもらいました。こういってこういって横からいってこう焼き方とか教えてもらった、いっぱい。だからもう私はマスターしました。コツはね、なんかね、キャベツは手づかみで 1.5 回分、 1.5 手づかみでなるべく平たくするとか、お玉の8分目までその生地を入れて丸く引いて手のひらのサイズで丸く広げていく、広げていってキャベツ乗せてとか、なんかすごいいろいろこだわりというかコツというか教えてもらいました。そう、難しくクレープ系の、そうそう、で麺入れて麺ほぐして、麺ほぐすときはヘラの角っこでほぐす。そう、手赤いよね私、冷えてる、冷え冷えです。そう、味が4種類選べて、1月限定のお餅あったけど、私お餅あんま食べれんから悩んでトマトチーズにしました。一番食べれるやつにした。ネギ、たくさんネギみたいなネギだくみたいなやつと、なんだっけ、あと激辛とお餅とトマトチーズだったから、トマトチーズ唯一食べれそうなやつにしました。ネギね、なんか玉ねぎとかネギを生で食べると私喉がイガイガするんですよ、アレルギーかなんかで。だからちょっと加熱したネギはいけるんですけど、あまりに量が多いネギを食べちゃうと、そう、喉が腫れちゃって良くないから、今喉はね大変だから控えちゃいました。美味しそうだったけど、辛いやつもさ喉に悪いかなと思って控えて、消去法でトマトチーズにした。消去法で選ばれました。そう、今日さ前髪が本当に悲惨でやばくて、早く伸びてほしい。メイクさんが毎日帽子かぶっといたらいいんじゃないって言ったから、今日ずっと昼からずっと帽子かぶってこうやって抑えて生活して、肉は縦に引くのがコツらしいです。縦にね、いっぱい伸ばさなきゃ、いっぱいへっぱる、毛根に気合を入れます。引っ張ることです。なんかね、メイクさんがそのオコスタのスタッフの方に、受付の方にこっそり聞いたらしいんですけど、今までのオコスタのイベントの中で一番今日が元気があったらしい。なんかいつももっとみんな落ち着いてるらしいんですけど、今日アスリートの方が集まってるイベントだったから今日が過去一盛り上がってたらしい。この今までの何年間の長い歴史の中で一番今日が元気いっぱいだったらしいです。だから私もうさ、そういう元気いっぱいの場とか向いてない人だからさ、あのでずっとペコペコしてあってずっとメイクさんと喋ってました。アスリート同士の交流会みたいな感じだったんですよ今日。なんかそのテニスとかハンドボールの方とかが
各スポーツの方が交流するって機会だから、私は話に入れないから、ずっと私メイクさんとさ、いつでもどこでも会える、公演でもライブでも会えるメイクさんとずっと喋ってて、そうずっとね、講師、 SNS 講師したけど、あの元カープの阿部さんがいらっしゃったからほぼもうね、阿部さんがいろいろと、メンバーカラー、メンバーカラーはないけど、ペンライトカラーはエメラルドグリーンと白です。メンバーカラーはねないんですよ、メンバーが多いから、色が足りなくて、まあ、白でも200色あると言われていますけれども、46人いるので一応ペンライトカラーで、ペンライトカラーかぶってるメンバーもいます。あやぱんとももちゃんとかはペンライトカラー一緒とかかぶってますね。SNS のなんかどうやったらたくさんの人にフォローしてもらえますかとかいや私も知りたいわみたいなことをアスリートの方から質問を事前に募集してあって、モニターにバンって映されて、でどの時間帯に投稿したらバズりますかとかいや知らん知らんと、私も知りたいわそんなと思いながら、あかりんさんとね、私やっぱ SNSで、ST の中でも発信するメンバーだし、私が福フェスの出演メンバーに選ばれたのも SNS でその宣伝するからっていう理由で選ばれてるので、そうそうなんですよ、難しい難しいですね。まあバズるもんなら私だってバズりたいけど、だから私はあのハッシュタグで広島グルメとか、アイドルに興味がない人にも見てもらえるように、広島に観光に来る人とかにも見てもらえるようにタグを使ったりとか、自分の分野じゃないジャンルで発信するのがいいんじゃないかと思います、自分が実際にやってるコツとかを話したりしてあとなんか阿部さんがおっしゃってたのは、 TikTok とかでもサムネにもうオチを書いちゃう、長々最後までオチを見る人って最近ねあんまいないらしいんですよ、 TikTok とかだと。だからもう先にオチを言っちゃう、でその過程を気になってどういうことだろうっていうので見るとがいいらしい、サムネが大事らしいです、そう言ってました。だから実践しますって言ったけど、私 TikTok してないからYouTube もしてないから、ちょっと X で頑張ります。 X とあとやっぱショールームもさ、昨日私おでこに肉って書いて配信したけど、それ見て入りましたみたいな人いたからショールームのその小窓のインパクトもちょっと頑張りたいなって思いますフ半額でね、今日も半額シール買いました。今日はレバー買いました。あ、メール来た、読んでくれてありがとうございます。今日もありがとう。明日は香川のねバスケのイベントのお知らせがめっちゃ今日ね詳細出てて、そのお知らせをまとめて投稿しますね、見やすくして。なんか時間帯もタイムテーブルとか、なんかね私2月2日フリースローに挑戦するらしくて、でそのオープニングイベントが18時だけど、17時から練習風景も見られちゃうらしいんですよ。
知らなくて、それも初めて知ったんですけど、その練習風景も見られてしまう。でその後なんか別のハーフタイムかなんかにも出演するとかいろいろ情報出てるので、改めてまとめ直して明日投稿しようかなと思います。で無料で、2階席だったら無料でも、あの先着で無料で見れたりとか、あといちご、いちごプレゼントされるらしい。300名様限定でいちごもらえるらしいので、私も早く行っていちごゲットしたいなって思います。頑張ります。わかりんさんが先に宣伝したから、それを超える宣伝しなきゃと思って、そう今日ねウォーキング中に見て、うわあかりんさんに先越されたと思ったから、とりあえずいいねだけして、また明日ちょっと頑張ります。わかりんさんはね STU の宣伝隊長だから、もう公式さんよりわかりやすいので、ね、もうすごい、なんなんですかね、なんかあかりさんは見やすいで、情報がちゃんと時間場所、そしてなんかファン側の気持ちみたいな、そういう要点を押さえてるんですよ。でやっぱ香川出身だから香川の情報とかで、あかりさん過去にも出てるから過去のカメ子写真あげたりとか、そうもうすごいので、からちょっと勉強です。頑張ると、そう参考にしてます。メンバーもあかりんさんの投稿見たらもう要点を抑えられてるから、どんなに長文のホームページでもあかりんさんの SNS さえチェックしとけばもう大事なことはわかる。それを超えるお知らせを明日あげれるように頑張る。やばいぞ、手ごわいぞ。今日あかりんさんにさ前髪ずっとね、私より長く生きてんのになんで前髪濡れてる状態で切ったら短くなるってわからないのって言われて、確かにこれお風呂上がりに切っちゃったんですよ。で前髪がちょっと湿ってて、まだ乾かした後だったけど、で湿気があるとさ前髪ってへたってるからさ長く見えるじゃん。え乾かしとったよ一応、ドライヤー終わって切ったけど、それでもやっぱ湿気あったからね。そうなの、まあでもそのうち伸びます。香川ではね前髪結ぼうかなと思って、ちょんまげしようかなと思ってます。バスケ部時代ちょんまげしとったよね、ずっとこうやって、だからもうそれにした方がなんかバスケ感出るかな、こういうわかる、バスケバールあるのこういう前髪だったので、ずっとなんかそれにしようかなと思ってます。前髪なくしたらもうすっきりするし、だってさ前髪ってちょっとさ動いたりしたら大変じゃん、メイクさんも、だからなんか出てくるんだけどちょびちょび、なのでちょっとそんな感じにしようかなって思ってるよ。伸びなかったらね、伸びたら下ろします。この3日ぐらいで伸びればじゃん、マックとかにいそう。帽子とかあればねこうやってできるけど、うん、肉はかかずにいく。いい、前髪頑張って伸ばす、これいいでしょ、帽子。でもこれ黒いからね、あのね冬とか特にこの、わかりますか、ニットのモケモケとかがすぐつくんですよ。これ2日前にコロコロしたの、コロコロで取ったのにもうニットの毛がどっからか付着してすぐモケちゃう、モケモケしちゃう。これめっちゃいいよ、おすすめ。なんか
韓国のアイドルが被ってるらしくて、なんかね、普通の帽子よりここのつばがでかいからめっちゃいい。顔がちっちゃく見えます、これのおかげで。おすすめ。このなんか、このなんかバッテンマークのやつ、おすすめです。 ST メンバーこれめっちゃ被ってる。私はこれ2年前からお気に入りです。ねえ、出てくる前髪、ぜひ。顔ちっちゃくなりたいなって思ったらぜひこれおすすめです。めっちゃいいよこれ。で、黒がモケモケつくから違う色も買おうかなと思って。あ、そう、千穂さんも、そう、あとあかりんさんとかもかぶってるイメージ。でも ST メンバーなんかね、おしゃれな帽子かぶってるんですよ、みんな。芸能人ってかっこいい。私これは2年前に PR 舞台のツアーとかフェスとか始まる前に、すっぴんでも新幹線移動できるようにと思って買いました、これ。だからもう今年で2年、もう結構使ってます。めっちゃ便利、すごいいいです。ポイントはね、そのね、つばが広いことと、ここの後ろがパチパチじゃないやつ、あの、わかる？小学生とかがかぶるさ、パチパチじゃないから、わかりますかね、パチパチのデコボコしたやつじゃないのとか、あと何ですかね、まし、あの、これかぶっときゃどうにか、すっぴんでもどうにかなるっていうところ。ちょっと今日ポニーテールしてるからさ、うまくかぶれない。そう、おすすめ。え、58分、早くない？もう終わりじゃん。まだ喋ってないよ全然。なんてブランドなんだろう、なんてブランドね、かぶったけどまた撮るね。このブランド、これで調べて出てくる。韓国キャップで調べて一番出てくる。あ、これです、これ、このブランド、バザーみたいなやつ、バーザーみたいなやつ。でもなんかサイズとか全部韓国だからわかんないや、ハングルで書いて。よし、じゃあマサラタウンにさよならバイバイしようかな、ね、そろそろいいね、いいですね。こんばんは、いいじゃんいいじゃん、いい。どう、これ古着でこの前買ったよって言ったやつ、去年の秋ぐらい。え、このさ、古着買った時さ、まだこの古着は暑そうだからもうちょっと寒くなったらにしようとか言ったのに、もうこれだけで寒いよ。便利です、これ。どこの野球部のウィンドブレーカーか知らないけど、全然知らない野球部のウィンドブレーカー着てる、わからない。そう、古着で買いました。サングラスないわ、手でつけとこ一気にダサくなった。じゃあ終わろう、終わるか。皆さんありがとうございました。それでは皆さんも今日はゆっくり、他のルームに行かずゆっくりしてください。パゼも今日は喉いっぱい休めて加湿器にいっぱい当たりたいと思います。ありがとうございました。では、壇上行きます。
13位そらそよかさん、12位たかしんさん、11位くろさん、10位陣内さん、9位よしひろさん、8位にしさん、7位くわどりさん、6位いもけんぴさん、5位かめさん、4位ふくちゃん、3位かずのしんさん、2位ゆうたくん、1位いっちゃん、ありがとうございます。ありがとうございました。ではまた明日ね、1月最後らしい。びっくりや。悔いのない1月にしましょう。じゃあね、また明日です。おやすみなさい。またね、バイバイ。